こんにちは。はい、こんにちは。はい、その通り、今回は、町イコール動物の森、実況プレイをやっていきたいと思います。実況って言っても、途中からですが、はい、カット一切ありません。そこはご了承ください。カットは一切ないので、ちょっとだるいかもしれません。あと、名前はたける星っていう名前です。今は7月かな。7月22日です。昨日がお兄ちゃんの誕生日です。はい。どうしよう。魚釣りでもしたいけどな。ちょっと家でゴロゴロしてよっか。フリーマーケットだし。なんでかじゃない。梨100ベル？マジか。このね、マチモリをね、持ってる人はですね、ちょっとね、知ってるかもしれませんが、何円でも売れる価格サービスみたいな、のっぽ半額のところ、行ってみたいんですがね。はい、ちょっと、行きたいと思います。ガタガタ。これ怖いですよね。バスってさ、IKEAって、ここから、ブーンってきて、火を受けて、ここに来て、で、もっと先の町に行くにどうやって行くんだろうね。はは、って感じです。コンキ屋さんとか、多分ね。ゆうたきさんとか、知ってますか？ゆうたきさんめっちゃ面白い。面白いっていうか、いい実況になってる。これは初実況ですね。はい。はい、スタートはここら辺で終わりたいと思います。ちょっと短くなってしまいましたが、すみません。ここ、中身はなくしてます。